すごい強烈な風が出てきますね。いいですね。4段階に変わるそうです。これ今最高です。しかもライトがつきます。これもいいですね。止まりました。弱です。そういう風ですね。今割と2番目は強い。3番目。ここからちょっと強烈な音もしますね。はい、4番目。はい、すごいです、これは。なかなかすごい。ライトもね、2段階変わります。弱。消えます。強。まあこんな感じですね。まあ寝ている時につけてもそんなに邪魔にならない明かり。まあフットライトみたいな意味でつけられるようですね。はい、扇風機のレポートでした。
かも。